1. ピザイタリア、イタリアから始まったこの料理は、言わずと知れた世界中のファンを魅了しています。トマトソースとチーズが絶妙に組み合わさり、トッピングのアイディアも無限大。パイナップルのハワイアンピザから、ペパロニとオリーブの組み合わせまで、誰しも自分好みのピザを見つけることができます。そして、何よりもピザの価格帯は、お金持ちから学生まで、みんなが楽しめるところが魅力です。ファーストフード店で手頃な値段で買えることもあれば、高級なピザレストランで贅沢な一皿を楽しむこともできるんですよ。2. 寿司日本。寿司といえば、日本の風景、文化、そして、もちろん、新鮮な魚と酢飯の美味しさが頭に浮かびます。生魚の上に酢飯を乗せるというシンプルながら、複雑な絶妙な調和が、寿司の秘密なんです。寿司を味わうとき、わさびと醤油を使うのが楽しみの一つ。わさびの辛さ、醤油の甘さ、生姜の風味が、寿司の美味しさを一層引き立てます。価格帯も、回転寿司から高級寿司店まで、幅広いので、予算に合わせて楽しむことができます。3. カレーインド。インドのカレーは、スパイスの魔法が詰まった料理。スパイスが醸し出す香りは、食欲をそそります。カレーには様々な種類があり、チキンカレー、バターチキン、ダール、野菜カレーなどがあります。価格も手頃で、インドのレストランで美味しいカレーを楽しむことができます。それに、家庭で自分で作るのも楽しみの一つ。スパイスの取り合わせを試したり、辛さを調整したりすることで、自分好みのカレーを楽しむことができるんです。4. タコスメキシコ。メキシコのタコスは、おしゃべりに夢中になる前に、シャクシャク感の楽しい食べ物。タコスは、新鮮な具材がトルティーヤに包まれた絶品の料理です。具材には牛肉、魚、アボカド、シャキシャキ野菜などが使われ、いろいろな味わいが楽しめます。価格も幅広いので、通りの屋台から高級なメキシコ料理店まで、予算に合わせて選べます。手に持って、シャクシャク、ガブリと食べる楽しみ、ぜひ体験してみてください。5. ハンバーガーアメリカ。ジャンキーな食べ物の代表格、アメリカ生まれのハンバーガーは、ジューシーなビーフパティと、チーズ、新鮮な野菜、特製ソースが挟まれています。バンズで包まれる瞬間が、ワクワク感を引き立てること間違いなし。ハンバーガーは、ファーストフード店で手軽に楽しめます。予算に応じて、チェーン店から高級レストランまで、美味しいハンバーガーを楽しむことができます。6. タパスステイン。タパスは、スペインでの社交の一部として、様々な料理やおつまみを楽しむ素晴らしい方法です。オリーブ、ハム、シーフードなど、バリエーションは豊富。友達とシェアしながら、小皿のタパスを楽しむのは、楽しいスペインの伝統の一部なんです。何が嬉しいって、多くのタパスバーでは、あなたの食欲をかきたてるような香りが漂い、新しいフレーバーを試す楽しさがあります。さあ、スペインの食文化に飛び込んでみましょう。7. フランス料理フランス。フランス料理は、美食家たちの楽園、高級な料理として有名で、フランスからはワイン、チーズ、バゲット、クロワッサンなど、世界中のお料理に影響を与えました。美味しさを極めるためのレシピやテクニックが詰まっています。フランス料理は、
ファインダイニングのレストランで高価な食事を楽しむこともできますが、パリの路地裏にある小さなカフェでシンプルで美味しいバゲットサンドイッチを楽しむこともできます。8. ラーメン日本。ラーメンは日本の麺料理の宝石。スチーミングホットなスープにもちもちの麺と様々な具材が組み合わさります。日本全国で様々なスタイルがあり、地域ごとに味わいが異なります。塩ラーメン、味噌ラーメン、醤油ラーメンなど選択肢が豊富です。ラーメンはファーストフードのような手軽さと美味しいスープの複雑さを同時に楽しめる唯一無二の料理。ラーメン屋で注文すると大きなスチームが湯気を上げ、美味しそうな香りが鼻をくすぐります。どの料理も自分好みにカスタマイズできるのが魅力です。どの美味しい料理にも驚きと楽しみがたくさん詰まっています。